今日は楽しかったね。うん、こんな素敵なレストラン初めて来た。実は今日、はるかさんに大事な話があって。え、何？知り合って3ヶ月。はるかさんのことすごくいいなって思ってるんだ。藤田さん、それは私も。本当に？うん、すごく優しくてスマートで素敵だなって思う。今日聞いてほしい話っていうのは、実は。うん。俺、はるかさんのことが好きなんだ。うん、嬉しい。一生大切にするって約束する。うん。え？もしよかったら、付き合ってほしい。いや、うん。それは嬉しいけど、ちょい待って。これ真剣だから。いや、ちょいストップ。何？いや、右上の何？右上？いや、右上にある、なんか人が見てない、あれ。ああ、あれ、ワイプ。ワイプ？そうそう、あの、テレビとかでよく見るやつ。スタジオの芸能人が VTR 見てるときに画面の端っこ見てるワイプ？そう、そのワイプ。なんでワイプがここにあるん？ああ、俺、ワイプ出んねん。ワイプ出るん？そうそう、ワイプ出んねん。いや、でもさっきまで出てなかったやん。そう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 。なんかここぞっていう時に出んだよね。何ここぞって。まあ、こういう告白する時とか、今まであと野球部時代の最後の打席とか、あと受験の合格発表の時とかはワイプ出たな。え？私ら今テレビ出てるん？いや、出てへんけど。単に俺がそういう体質やねん。そんな体質聞いたことないけど。まあ、でも出ちゃうからな。え、なんで出んの？というか誰なのこの人たち。誰にハラハラされてんの私。それは分からへんけど。まあ、そんなことどうでもええやん。付き合ってください。結婚前提に。結婚するとしたらプロポーズの時とかもワイプ出るんちゃうん？まあ、出るな。あと子供生まれる時とかも出るやろな。めっちゃ嫌やねんけどそれ。でもそんな何回も出るわけちゃうし、ええやん。いや、出産が待ってる時にワイプとか出られたらめっちゃ腹立つと思うんやけど。でも俺絶対にはるかちゃんも幸せにするから。人生をかけて幸せにすると誓う。藤田さん、そんなに私のことを。当たり前だよ。君を心から愛してる。藤田さん。お願いします。付き合ってください。いや、ちょっと、これ、何？右下のやつ。ああ、ごめん。俺、CM 行くね。大事なところで？うん、そういう体質やねん。あ、じゃあ、ごめんなさい。え、ダメってこと？せやな。え、でも、右上見てよ。めっちゃがっかりしてるやん。そう見えるかもしれんけど、実はあの人たちは何もがっかりしないんよ。え？あれはワイプゲーやから。君が OK しようが断ろうが、彼らにとっては別にどうでもいいのよ。なんか腹立つなぁ。あ、ほら、一気に魔法になったやろ。なんで？ CM 入ったから。ほんまに誰なの、あの人ら。この世は実はワイプだらけやねん。俺らには見えてないだけで、俺らは常に誰かに見られて。その見ている人たちはその人たちで、自分たちを見ている視聴者たちに求められているリアクションをすることで必死やねん。生きているということは、誰かに見られてるということで、そして求めているように行動を強いられてるってことやねん。え？なになに急に？ちょ、怖いねんけど。そんな自意識が俺にワイプを作り出させてるんよ。案外ナイーブなやつやってんな、お前。ほら、ワイプの人も困ってるやん、リアクション。ワイプの人はそんな複雑な話にはリアクションできへんねん。まあ、元気だしいや。パートナー見つけるなりしたらええわ。見る見られるだけの関係じゃなくて、一緒に同じ方向を見る人が必要やないわ、君には。え、じゃあ、はるかさん。いやー、私は嫌やけど。あ、ワイプの人がわかりやすいリアクションしてる。